カムスターマヤです。お元気でしたか？今回のレッスンは前回のレッスンの続きです。今回はがのパート2を教えたいなと思っています。だからこのレッスンを見る前に必ず前のレッスンを見てくださいね。なぜかというと前に説明したことが多分ここの動画では説明しない可能性が高いからです。いいですか？はい。今日のキーワードは会です。会ですね。K-A-Y 会です。会というのは日本語で言うと何々体という意味です。比喩を表す表現です。いいですか？会、何々体という意味です。はい。ではレッスン始めましょう。前に勉強した質問に対する答えを書きました。この答えを見ながら会の勉強をしたいなと思っています。では、Let's start。はい。まずは前回の質問のリストです。はい。Nganong nagpalit ka og computer? Nganong nagpalit ka og computer? です。Nganong はどうしてって意味ですね。どうして買ったあなたをコンピューターのことです。一個ずつも説明しません。いいですか？はい。あなたはどうしてコンピューターを買ったんですかって意味です。前回の動画にあるので説明が見てくださいね。どうしてあなたはコンピューターを買いましたかって意味でしたよね。はい。答えはこんな感じです。買は必ず線と前に入ってます。入れます。置きます。です。いいですか？もう真ん中とか最後には置きません。はい。最初の方だけです。いいですか？Kay nagba ako ang computer. Riwa, kay nagba ako ang computer. Nagba というのは壊れたって意味です。いいですか？で、ako ang またはakong は私のって意味です。で、コンピューターはコンピューターのことですね。ako ang コンピューターは私のコンピューター。で、nagba は壊れた。で、kay はからですね。私のコンピューターは壊れたからだって意味です。kay nagba ako ang computer です。いいですか？はい、次の質問。Nganong wala ka kagahapon? Nganong wala ka kagahapon? Nganong wala ka kagahapon? どうして昨日いなかったんですかっていう意味でしたよね。いいですか？はい、理由はKay na-late ko. Kay na-late ko. late は英語ですね。こういうふうに混ぜて喋るときが多いんですよ、フィリピン人は。だから、英語を少し習った方がいいと思います。いいですか？Kay na-late ko. na-late っていうのは遅れたって意味です。なので、遅れた過去形って意味になります。いいですか？Kay na-late ko. 私は遅れたからだって意味です。どうして昨日いなかったの？私は遅れたからだって意味です。いいですか？Nganong wala ka kagahapon? Kay na-late ko です。Kay は何々からだって意味です。いいですか？はい、次。Nganong sa Japan ka nagpuyo? Nganong sa Japan ka nagpuyo? どうして日本に住んでいますかって意味でしたよね。どうして日本に住んでいますか？いいですか？で、理由はKay diri ko nagatrabaho. Kay diri ko nagatrabaho です。Kay 何々からだ。diri ここまたは diri です。前回のビデオでも教えたことがあります。diri または diri はここって意味ですね。で、こは私のことです。で、nagatrabaho は現在進行形、仕事をしているって意味です。いいですか？Kay diri ako nagatrabaho。私はここで仕事をしているからですって意味です。いいですか？はい。Nganong wala ka niadto kagahapon? Nganong wala ka niadto kagahapon? どうして昨日来なかったの？どうして昨日行かなかったのって意味です。いいですか？
行かなかったのです。行くって。すいません。はい。kay nagsakit ko。または、kay gikalintura ko です。kay は体。nagsakit というのは病気になったっていう意味です。sakit は病気です。で、nag をつけると、何々になったになるんです。何々になった。病気になったっていう意味になります。nagsakit ko。私は病気になったからです。いいですか？私は病気になったからです。または、kay gikalintura ko。kay gikalintura ko。gikalintura っていうのは、熱があった、熱があるっていう意味です。kay gikalintura ko。私は熱だからです。熱だったからです。いいですか？はい、次。Nganong nagtuon ka og Bisaya? Nganong nagtuon ka og Bisaya? どうしてビサヤ語を勉強しましたか？ nagtuon 勉強しましたかです。nagtuon は勉強しました。kay ganahan ko og Bisaya. kay ganahan ko og Bisaya. 何々からだ。ganahan というのは好きって意味です。いいですか？で、kog はこうog の省略ですね。合わせた言葉はkog です。こうog です。で、ビサヤはビサヤ語のことです。ビサヤ語が私は好きだからです。ですか？私はビサヤ語が好きだからです。og は助詞のをなんですけど、この場合はがですね。日本語にするといいですか？kay ganahan ko og またはkay ganahan ko kog ビサヤです。私はビサヤ語が好きだからですっていう意味です。いいですか？はい、次いきます。Nganong gikapoy ka? Nganong gikapoy ka? どうして疲れてるの？どうして疲れたのって意味です。はい。kay nagtrabaho ko kagahapon. kay nagtrabaho ko kagahapon です。nagtrabaho は仕事をしましたです。nagtrabaho 本当は一つの言葉なんですけど、ここにはスペースがないのでハイペンを入れてほをここに書きました。いいですか？kay nagtrabaho ko kagahapon。私は昨日仕事をしたからだって意味です。kay nagtrabaho ko kagahapon。kay は必ず初めの方に入れてくださいね。はい。次。Nganong niadto ka sa Pinas? Pinas はピリピナスの省略です。フィリピンのことです。はい。Nganong niadto ka sa Pinas? どうしてフィリピンに行きましたか？ kay nagatuon ko og Ingles. kay nagatuon ko og Ingles または kog ですね。はい。私は英語を勉強しているからだって意味です。nagatuon 勉強しているです。現在進行形または現在形ですね。Ingles は English のことですね。kay nagatuon ko English です。はい。で、次は、Nganong ganahan ka sa Japan? Nganong ganahan ka sa Japan? どうして日本が好きって意味でしたよね。はい。どうして日本が好きですね。理由は、kay malinawon kay malinawon sa Japan. kay malinawon sa Japan. malinawon というのは平和っていう意味です。いいですか？日本では平和だからです。日本では平和だからです。さはではって意味ですよね。もう意味が多いんです。ここはでって意味です。いいですか？日本では平和だからです。はい、次はNganong wala ka ni kaon? Nganong wala ka ni kaon? どうして食べなかったの？どうして食べなかったのって意味ですね。はい、理由はkay busog kaayo ko. kay busog kaayo ko. kay 何々からだ。busog いっぱいですね。kaayo のことを覚えてますか？と kaayo はとてもって意味ですね。はい、busog kaayo とてもいっぱい。はい、でこうは私です。私はとってもお腹がいっぱいからだって意味です。いいですか？はい、では最後。Nganong naakadiri? Nganong naakadiri?
どうしてあなたはここにいるのっていう意味ですね。ngano naakadiri です。で、答えはkay na ako'y tuyo sa imo. Kay na ako'y tuyo sa imo. Karada ある行為私tuyo 幼児さあにでimoはあなたです。あなたに用事が私はあるからですっていう意味です。kay na ako'y tuyo sa imo です。私はあなたには用事があるからです。はい、よくわかりましたか？では今回のビサヤ語のレッスンはここまでにします。難しかったですか？簡単でしたか？質問とか他に習いたいこととかがあればぜひ下のコメントのボックスに書いてください。Daghang salamat hangtod sa sunod. Bye bye!